が動転してしまった。高校生から大丈夫と言われ、誤った判断をしてしまったと話しています。明日で定年退職の天本警視。行くよ。こんにちは。こんにちは。立って。ああ、それで。音がしてるんだ。あちちゃん、ボール持ってくればよかったね。女の子。りん、おいで。りん。りん、はい、おいで。あんたじゃないっつうの。はい、りんちゃん出ておいで。あ、りんちゃん出てきた。優しくよ、優しく。はい、行くよ。はい。失敗。りん。出てきた。はい。美味しいね。あ、上手上手。もう私ご飯。もうご飯やからね。食べてよろしい。いい顔してないよ。それは眼性疲労のせいでしょ。飲んでみれば。キューピーコアアイプラスは目の奥の疲れた筋肉や神経をほぐしてくれる。飲んで直してこ。神になる方法。はい、神になること。僕たちは見つけたんだ。神になる方法ね。